日本三大悪女、時代を超えなおも噂のつきまとう悪名高い女性たち。一人は恐るべき醜い嫉妬を晒し、一人は冷徹の心で強欲を極め、一人は淫乱の恥知らず一族の破滅を導く。しかし歴史の裏側には得てして陰謀がはびこるもの。世に広く知られる彼女たちの敬遠すべきその姿、果たしてそれは真実か。こんにちは、Mちゃんです。今回は日本史上最強と謳われる日本三大悪女をご紹介します。嫉妬深く根性悪しきその女、尼将軍北条政子。浮世絵師一毛斎義虎、またの名を歌川義虎によって描かれた武者鏡に表された言葉。平安時代末期から鎌倉時代初期にかけて激動の時代を生きた政子は、1157年伊豆の国現在の静岡県に北条時政の長女として生まれました。その後は周囲の反対を押し切り、当時伊豆の国へと流されていた源頼朝と結婚。後に鎌倉幕府を開いた夫を支え、頼朝亡き後は実権を握り、幕府と北条家を支えました。彼女が日本三大悪女の一人に数えられるゆえん、それは冷酷なまでの嫉妬深さにあります。ことの発端は政子の妊娠中、頼朝に亀の前という愛人がいることが発覚したこと。激怒した政子は亀の前を家ごと破壊するよう命じ、徹底的な報復を下します。一夫多妻が当然であった当時、頼朝の正室政子は夫が他の女性のもとへ通うことを決して許しませんでした。亀の前は命からがら助かりましたが、こうした過激な行動に頼朝の愛人たちは政子をひどく恐れたというのです。世間で広く語られる悪女の噂、しかし歴史を紐解くと意外な真相が浮かび上がってきます。悪女の言われは、実は政子が生きた鎌倉時代より400年以上も後の時代、江戸時代に後付けされたものであると考えられています。鎌倉時代において女性は男性と同等の発言力が認められており、政子も立場を持って北条家や鎌倉幕府を支えていました。また夫の愛人の家を破壊した報復行為は上成り討ちと呼ばれ、これは当時正室に与えられた正当な権利であり、社会的に許されていたのです。ところが江戸時代になると儒教の考えが普及し、女性は男性より社会的地位が低いとみなされるようになりました。妻は夫に従うもの、女の口出しはよろしくない。そうした風潮の中で、かつての時代に国を動かした強い女性北条政子は疎まれ、悪い評判が後からついてきたのです。実際政子が生きた当時には、彼女を高く評価する文書や逸話が数々残されています。裏表なくはっきりと物を言い、同じ御家人の女性たちからは大層慕われ、戦で夫を失った人がいれば進んで保護するなどした慈悲深い女性。それこそが悪女と言われた政子の真の姿なのでしょう。戦を利用し巨万の富を得た女、主戦度日野富子。室町時代後期から戦国時代前期にかけて戦乱の世に生きた富子は、1440年山城の国現在の京都府にて、代々足利将軍家と縁戚関係にある日野家に生まれました。後に16歳で鎌倉幕府第8代征夷大将軍足利義政の正室となります。彼女が悪女と言われるゆえん、それは気性の荒さと強欲さにあります。正室となって4年後、待望の第一子が誕生しますが、生まれたその日に亡くなってしまいます。すると富子はその原因を義政の乳母が呪いをかけたためだと主張し、彼女を琵琶湖の沖合にある沖島へと島流しにして自害に追い込み、さらには義政の4人の側室も追放したのです。その後は長らく男児に恵まれず、跡継ぎに困った義政は、実の弟であり僧侶であった
足利義実を次の将軍に据えることにしました。格式高い浄土寺の門跡であった義実は、当初この申し出を拒絶していましたが、後見人に有力者を添えることで何とか受諾し、義政の養子という形で再び将軍家に迎えることとなりました。ところが安心もつかの間、翌1465年、富子が待望の男児義久を出産。当然愛する息子のため次期将軍の座を奪おうと画策を始めます。政治に疲れ果て放棄したも同然の夫義政は、実権がありながらも後継者の決定をせず、事態は次第に複雑化。やがては対立する大名たちの勢力に合わせた東西二つの幕府が成立し、長く続く応仁の乱へと発展するのです。この時富子は非常に賢く立ち回りました。戦に多額のお金が動くと考え、片側の勢力につきながらも両軍の大名たちに高い金利で高額な金銭を貸し付けた結果、富子の資産は膨れ上がり、全盛期には現在の価値で約60億円にまでなったと言われています。加えて応仁の乱勃発前には、京都へつながる大きな街道に関所を設置し、徴収したお金を懐に入れていました。違う視点から見れば、働かない夫に代わり幕府の財政を必死で支えんとする将軍の妻としての献身的な行動とも取れるでしょう。しかしいずれにしても、戦にお金に次々と苦しめられる庶民たちは不満を募らせていました。とうとう一揆が起き、関所が破壊されると、富子はそれをすぐさま弾圧、人々からさらなる恨みを買うこととなります。7年の歳月が過ぎ、1473年、富子の願いはついに叶い、義政は息子の義久に第9代征夷大将軍の座を継がせました。そして4年後の1477年、11年もの間紆余曲折した応仁の乱は和解という形で終結。戦乱は京都の町に壊滅的な被害をもたらし、一方の富子は幕府の実権と莫大な資産を手に入れました。その後義久は25歳という若さで亡くなり、続けて夫義政も逝去しますが、富子はなおも権力を持ち、幕府に大きな影響を及ぼしました。享年56歳、資産は約70億円。主戦土と呼ばれた彼女は、さてそう呼ぶに足る悪女か、あるいは、あなたはどう思いますか？大院公職、恥を知らざる婦人、美しく傲慢な女、淀殿。戦国時代から江戸時代初頭にかけて、壮絶な人生を生きた淀殿は、1569年、近江の国、現在の滋賀県にて、戦国大名の父と、織田信長の妹、お市との間に、三姉妹の長女として生まれました。淀殿、本名、浅井茶茶は、両家の子でありながら、波乱万丈の人生を送ります。茶茶がまだ4歳の頃、父が叔父の織田信長と敵対したために、城に攻め入られ、母に連れられ、二人の妹と共に、何とか逃げ出します。父と祖父は自害、兄は処刑され、捕らえられた茶茶たちは織田家に保護されました。その9年後、茶茶が13歳の頃に本能寺の変が起き、信長が自害、一家は大きな後ろ盾を失います。そこで母、お市は信長の家臣であった柴田勝家と再婚し、現在の福井県にあたる越前の国へと移住しますが、その翌年、勝家が対立する羽柴秀吉、後の豊臣秀吉との戦いに敗れ、勝家と共にお市も自害。その際お市は娘たちを保護するよう秀吉に頼み込み、三姉妹は一家の仇のもと暮らすこととなるのです。一体どれほどの屈辱であったか。妹二人が政略結婚に使われる中、母親にの美しい茶茶は特別秀吉に気に入られ、19の頃32歳の年の差で側室となりました。翌年には長男、鶴松を出産しますが、幼くして早世。悲しみに浸りながらも、続けて次男、秀頼を出産します。長く後継ぎのできずにいた秀吉は、大変喜び、京都の淀子城を、産屋として与えました。ここから茶茶は、淀の方、淀殿と呼ばれるようになります。1598年、
秀吉が病気で亡くなると、息子秀頼はわずか5歳にして後継者となり、母淀殿の発言権は盤石なものとなります。しかしその後、徳川家康が天下を取ると、秀頼を支える母淀殿は次第に徳川家と対立、そして1614年の大阪冬の陣、翌年の夏の陣で徳川軍の総攻撃を受け、人生三度目の落城を迎えた淀殿は、秀頼と共に自害し、豊臣家は滅亡へと追い込まれたのでした。悲劇の一生を送った彼女が悪女と名高いゆえん、一つには浮気の噂が挙げられます。女好きで知られる秀吉には、正室であるねねに加え、分かっているだけでも10人以上の側室がいました。しかし、子供はたった4人だけ。信長の家来だった頃に生まれ、幼いうちに亡くなった秀勝。詳細な記録のない一人娘。そして、淀殿との間に生まれた鶴松と秀頼。正室との間にも一向に子が誕生しない中で、淀殿だけが二人も身ごもったため、父親は別にいるのではないかと囁かれたのです。真相は不明ですが、ただこれだけでは三大悪女の名に劣る。当然、他に大きな要因があります。悲しいことに、淀殿は生涯を通して悲劇の続いた女性でした。彼女はただ、豊臣と徳川の双方にいいように使われただけなのです。豊臣家の崩落は淀殿が招いたことだ。女なのに政治に手を出したり、戦を仕切ったり、淀殿さえいなければ天下の豊臣家は滅びなかった。息子可愛さに淀殿がいつまでも無駄な抵抗を続けたから、徳川家は豊臣家を滅ぼさなくてはならなかった。政権交代は正当な判断だった。このような印象を世に広めれば、すべての責任を彼女だけに負わせることができるでしょう。世に出回る文書に記されたのは、わがままで、淫乱で、出しゃばりな女の姿。江戸時代の女性蔑視の風潮も相まって、秀吉の功績を称えた絵本太閤記には、おどろおどろしい蛇女として描かれ、根も葉もない悪女の噂は、死後もなお膨らみ続けました。実際には、人望が厚く、度胸と才覚があったとされる淀殿は、また一方では、元来の性格ではなく、政治などへの介入も本来は望まず、せざるを得なかっただけとも言われます。家族を引き裂かれ、年の離れた親の仇に添い遂げ、ただ愛する我が子の未来のためだけに、家臣たちの逃げゆく中、一人、恨んだ豊臣家を死ぬまで守ろうとした淀殿。日本屈指の悪女に仕立て上がった彼女の真の姿は、困難の中、必死で人生を生き抜いた、ただの美しい女性だったのです。日本三大悪女の歴史と真相のお話、守られるだけではない、守るべきもののために戦う女性の、なんと強く凛々しいことでしょう。世界中の歴史に名を残す女性たちは、それぞれが想像を超えるほどの壮絶な経験を抱えていたようです。穏やかな日々に忍び寄る影、迫り来る運命の時、決断を下した彼女は潔く立ち向かう。一騎当選の覇者、人類最強の5人の女戦士については、概要欄の動画でご紹介していますので、気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。M チャンネルでは世界に存在する不思議や都市伝説、神話などをご紹介します。この世の解明されていない謎に興味がある人は、今すぐチャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。